2週間ほど前ですか、産経新聞読んだ方いらっしゃいます？ NTT の組織内議員、田島要出てましたね、しっかり。その前にもね、1ヶ月ほど前にも田島要出てました。これなんで私ここでね、田島要の名前言うかと言いますと、熊谷さんは以前は稲毛区に設計事務所、自分のこの間事務所がありました。しかしね、これが市長になった途端にですね、田島要の事務所と一緒なんですよ。ね、そこ曲がりしてます。これはっきり言ってね、病の金と同じですよ、皆さん。ね、市長たるもの、ね、政治家たるものね、やはり疑われるべきことはするべきじゃないということで、政治倫理条例作ったでしょ。ね、それは議員に対して数字を見せろ、これはダメですよ、こういう疑われるのはダメですよってやったのに、自らそれをやって何してるんですか、市長。そうだ、あなたおかしくありませんか？お金集めばっかししてないで、ちゃんとしばしのこと考えてください。ね、それとも昨日儲かった、おとといですか、1000万しばしに寄付してもらえますか？寄付しろよ。ね、市の職員はね、みんな我慢して、給料減ったら我慢して、ね、熊谷市長に続け、熊谷市長も自ら給料を下げたと、みんな頑張ってるんですよ。それをね、あなた自ら政治資金パーティーだ。今まで市長やったことないよ、そんなの。千葉市長になった人は。お前だけだ。ね、おかしくないですか、これ、千葉市役所の皆さん、勤めてる方。ね、表ではいいこと言って、裏ではそんなことやってる。市民ネットと本当そっくり同じなんですよ。同じだ。だから私たちにこう叩かれるの。ね、話戻します。この田島要、NTT の組織内議員ということで、アピール21からですね、NTT 労組のアピール21、連合ですね、日教組と同じです。連合の組合からですね、アピール21からですね、政治資金もらっております。で、なんとですね、プレス民主というのが発行されます。その中で、プレス民主妨害というのをね、皆さん、千葉の民主党の議員の、千葉市議会の議員も、プレス民主の妨害出してる方いらっしゃいますよ、これ、民主党の方でね。そのプレス民主妨害をですね、一部、このアピール21は、100円で買ってくれるんですよ。平成19年度は、熊谷さんね、これ、タダでもらったビラをですね、配られたビラを、この組合に50万円ずつ3回、150万円で売りつけてます。ね、田島要は400万、ね、全部新聞出て明らかになっております。その前に、田島要はやはりですね、この組織内議員で、株を持ってると、古川電工とか NTT 関連の自分の組織内の NTT 関係のね、その関連会社の株を一番持ってるのが民主党の田島要だということで、やはり産経新聞の第一面のトップでしたね。この間の組織内議員、ね、アピール21から、これを脱法行為だということで、産経新聞に叩かれたのも、産経新聞の全国紙の一面でした。で、それ以前にですね、やはり田島要は、収支報告書が遅れましたということで、民主党3人の名前で、やはり田島要が出てたんですけど、これなぜ田島要っていうと、ね、熊谷市長がやはり同じところの事務所にいる。そしてね、弟分だと揶揄されてます。ね、その中で、今、鶴岡市政がですね、以前の鶴岡市長が、千葉市役所、電子市役所、やはり今、IT の時代ですんでね、この中で IT 化しようという考えが、構想があって、そこに巨額のお金が動きます。それに参入したいのが NTT なんですよ。ね、NTT いる、ね、ZEP もいる、ね、富士通もいるとかっていろんな NEC もいるとかいるんだけど、最有力視されてるのが NTT なんです。ね、なぜ NTT かというと、ね、民主党だからですよ。ね、連合に入ってアピール21、大きいです。お金集めてます。毎年ね、組合員から強制的に毎年7億円集めるんですよ。で、そのお金を
頑張ってるところにばらまくと、ね、それのやはり第一党が千葉なんです、ね、ここの千葉市で IC 化 NTT が入札すればかなりの利権が動きます、ね、これなんでかっていうとね、やはり千葉の中で田島要、自民党強いです。そしてね、この間3年にも黒田も受かりましたよね。黒田も参議院議員になっちゃいました。ね、あ、そうですか。民主党が結構強いんですよ。ね、くださいってね、あ、そうですか。一緒ですここの首長、市長はですね、市民これがネットって言われちゃったからさ。ね、民主党出身、NTT 出身の熊谷さん。だから私はこれ、ね、すごく不安に思っております。ここでやはり何かあるのか、ね、千葉市の IC 化するのには、NTT はやはりまずかろうということなんですよ。巨額のお金が動きます、NTT。ね、それを欲しがってるのは、所属議員の田島要に熊谷俊一なんです。ね、そのお金が欲しいがために、いろいろ市民のため、市民のためと言いながらですね、さもいいことだけ表に出しますけど、この間、おととい行ったように、政治資金パーティーを、ね、こっそりとやって、何が問題か、ね、自分が出入りするここの業者に、千葉市長名で買ってくれって言ってるんですよ。こんなバカな話ないでしょ。そうだそうだ。ね、もし買わなかったら、うち入札から省かれるんじゃないか、ね、そういったやっぱり懸念持ちます。その中で10万、20万なら付き合ってもいいや、それで何千万のね、仕事がもらえるなら、行って名刺を置いてこよう。私は熊谷俊一市長に対して、うちの会社は修正を使いましたという証で、名刺を置いてくるんですね。10枚、20枚買って、10人、20人行ったら失礼になりますけど、やはりこれ、急の行為なんでね、これ、1人だけ名刺を持っていくんですね。なので、私はこれ、修正を使いましたと。ね、よろしくお願いしますというのが、政治資金パーティーで、疑われるべきことはやめろって言った政治倫理条例に違反するんだよ、熊谷さん。そうだよ。二枚区だお前は。ね、あなたね、自民党系、ね、保守系の議員を決めるために、ね、締め付けるために、確かに千葉市長をおかしくしたのは自民党、保守系です。私もそれはすごく思って憤りを感じます。でもね、それを締め出すために政治倫理条例を4月から作って、自らなんでそんなね、政治資金パーティーやるんですか？そうだよ。 2月にやってさ、また5月にやって3ヶ月でさ、2000万近く売って420人の会場に、なんで2000万以上売るんですか？ 2000万近く。そうだよ。おかしな話でしょ。おかしいよ。これは叶ってますって言われてもおかしくないよね。そういうのをね、やはり自ら明かしてくださいよ。ね、オープンにした姿勢を、ね、私は目指します。ね、千葉の夜明けが来ましたと言いながらですね、自分がそういった闇を作って、ね、市民のため、市民のためと言いながら、こういった市民ネット、特者とですね、一緒に、ね、いろんなとこ行ってやってる。ね、今度ね、これでいろいろまた推進選挙ありますけどね、この中で今、千葉市民がやはり問われているのは、やはり民主党でもなく、自民党でもなく、ね、国のため、千葉市のため、動いてくれる議員、ね、そういったのを選ばないといけないんですよ。私も自民党はがっかりしてるし、ね、民主党はもってのほか、ね、みんなの党は、政策は民主党と同じ、ね、共産党は言ってること昔から同じで、ね、そういった点では私はね、その点は、評価してますけど、やはり共産党もダメだと。ね、その中でやはり選ぶ選択肢がね、本当になくなってきたんですよ、おかげさまでね。で、そういった中でね、選ばれた市長が熊谷さんなんですよ。ぜひともですね、この千葉市のためにやってくださいよ。ね、お金が苦しいなら苦しいって言えばいいじゃないですか。ね、500万近く選挙の時さ、一般市民から集めたでしょ、カンパ。ね、470万でしたっけ？集めましたよね。政治資金も、いろいろ使っておりましたよね。その中でね、やはり、ね、行政の首長たる市長はね、そういった政治資金パーティーやっちゃいけないんですよ。